はい、皆さんこんにちは。私はですね46歳になります。この年になりますとですね、健康がやっぱり心配です。スポーツしなきゃいけないんですけども、なかなか運動ってできないんですね。そこで今日は中国国際サービス貿易交易会にやってまいりました。自分に合ったスポーツをですね、今日は探して楽しくスポーツをしたいと思います。では行ってみます。中国の公園などにはですね、いろいろな運動器具があるんですけども、それらは今ですね、もはやスマート化されています。ということで、それをですね、こちらで体験できるようなので、ちょっと行ってみましょう。ではですね、こちらの器具を使って自分の健康状態をですね、調べたいと思います。私46歳なんですけども、体の年齢51歳出てしまいました。またですね、体脂肪率が非常に高い、これが良くないということですね。運動した後にですね、そのデータを維持に見ることができる。そうすると自分で毎日どれだけ運動したかというのが分かると、そういったサービスになっているそうです。これはですね、天津で普段市民にスポーツ無料で親しんでもらうと、そういった取り組みをやっている、ところをコンパクトにまとめた、それがこのブースになっているそうです。ちょっと入ってみましょう。もう一回。谢谢两位老师。これがですね、20キロだそうです。これがギリギリ私上がるぐらいですね。突然無理をしてはいけないと、はい、そういうことを感じました。こちらですね、AI プラスサッカーということで、 AI にサッカーを教えてもらえるという、サービスだそうです。しかも靴を通じてデータも取れるということですね。ではお話を伺ってみましょう。くん少し他是那个 AI 的教练一样，对对对，啊，然后可以想一个动作，啊，然后根据那个动作去学，嗯，动作就变得越熟练了。今ですね。タイバーナすごいというふうにこう機械が褒めてくれますね。67点ということでですね、やっぱこう機械にですね点数つけてもらえると、自分がどれだけ今できたのかっていうのが分かっていいですね。これがあれば一人でもサッカー練習できる、上手くなれるっていう、そういう気がしました。やっぱ技術っていうのはすごいですね。まあこれからですね、教育の現場、それから学校にですね、このシステムを、ぜひ取り入れていきたいということでした。スポーツ関連のサービスは今回の中国国際サービス貿易交易会の見どころの一つで、展示面積は1万3200平方メートルに達し、400近いスポーツブランドが出展しています。近年中国のスポーツ産業は発展が目覚ましく、スポーツ市場も今後大きな成長が見込まれています。今回はいろいろなスポーツを体験しました。その中で一番ですね、楽しかったのはやはりフリスビーだと思います。楽しみで、スポーツをできるというのはすごくいいことだと思います。これらのですね、新しいスポーツに関するサービスがますます広まって、たくさんの人々が運動に親しむようになるといいなと思います。